はい、拾ってるよ。じゃーん。ちょずっと開かずの扉でアバターの正面の神みたいな軽トラみたいでね。それはいいかも。ビーン。じゃーん。やってまいりました。今日ですね、横浜にある日産の本社ビルなんですけども、日産の車じゃなくてですね、ルノーですよね。その中でも私がですね今注目のこちらです。見てください、トゥインゴ、かわいいでしょ。この見てください、私の好きなキャンパストップですよ。こちら今日みたいにね、日差しのいい時はこのキャンパストップがあると非常にね、気持ちいいんじゃないかと思って、ちょっと後ろ回ってみましょうか。これちょっとおしゃれなね、それこそ代官山とか自由が丘とかね、世田谷のなんかちょっとね、ちょっと美味しそうなパン屋さんなんかにね乗りつけるとかっこいい感じがしますけどね。ほらどう、最高に気持ちいい景色ですよ。やっぱりね、後部座席からね見ると最高だよね。走りね、どんな感じなのか行ってみたいと思いますけども、その前にですね、今日もう一台あるんですね。さあ、韓国なんですけども、何がいいかっていうと燃費良くなりました。街中で14キロ走るって言うんですよ。もう俺らさっきね、首を絞めてそんなに走るわけないって言ったんですけど、そんなことないんですよ。普通に街中で14キロってことなんでね、これから見てください、この開き方。こうだと思うでしょ、こうじゃないんですよ。これをですね、手前に引っ張ると実はほら、ものすごいでしょ、この広さ。フランスっていうのはね、農業国なんでね、まあこれでですね、農作業も実はするんじゃないかと思うんですよ。このワインはこんなにね、中に行って実は作業ができる、これが大きい。日本の国は背中にいるんです。そしてこれちょっとサイドブレーキ、ほら、こうとかボタンを押すとさ、なんかちょっと飛行機みたいですよね。私飛行機のなんかよく知りませんけども、ツインもね、女性のお客さんが多いと思うんですよね。雰囲気最高ですし、ただしマニュアルを乗るといいと思います。まあ、ヨーロッパのマニュアルっていうのはものすごくいいんで、来年スポーツタイプも出るらしいんで、そっちをちょっと皆さん気にしてください。走りを利用する方はそちら、そしてカングー、むちゃくちゃいいです。ただ私は個人的には違う車になってるから、もうちょっとなんか土の匂いがする、こんなのとかね、以前ありますけども、私はこっちで買います。こっちもいいですけどね、女の子乗ってくれ、可愛いよね。なんか責任感のないような女の子いないかな、なんかやらしい子いないかな、まあそんなことない。